さんこんにちは、ゆうわです。以前から計画していた憩いの渚というイベントを地元の二課寮せせらぎ館で開催しました。参加者は計8名。私参加者さんの自己紹介から始まり、海について考える時間を皆さんと共有しました。海から離れた場所だけど、だからこそ私たちは考え続ける海のこと。今日のイベントにご参加くださりありがとうございました。